今日は佐藤雄平が出場停止です。ゴールキーパーマテウス、ディフェンダーが若狭、加藤光健、平、福村、アンカーには山本、その前に石浦大河が19歳初めての J リーグスタメンになります。梶川亮太、さらにトップには小池、佐藤亮が山下亮也というメンバーです。対する京都サンガ FC です。ゴールキーパーが今日は若原、戻ってきました。そしてフォーバックは飯田、ヨルディバイス、浅田、左サイドバックが荻原、そしてアンカーには今日川崎が入って、その前には福岡と武田、トップ3枚は宮吉、ピーター・ウタカ、松田天馬というメンバーです。加藤光健選手の J リーグ通算300試合出場の花束贈呈が行われます。プレゼンターは京都大宮で活躍をされた渡辺大吾さんです。さあこう抜けていきます、松田です。さあスピードに乗って中にピーター・ウタカも入ります。折り返し軽く上げてくる、ヘリングで柔らかく落とした、シュートとクロスバーの上。さらに山本、梶川、ただプレッシャーにあってちょっとこう下げながら、そしてすかさずピーター・ウタカ、ここもう吹き飛ばしてもら持っていきます。さあ前にチャンスとなるか、サイドから低いボール入った、ウタカまた決めた、先制点京都サンガ FC、今季8ゴール目ピーター・ウタカ、一瞬でナイフのように決めてきました京都サンガ FC。 まずここ守備のところからですよね、この体の強さですよね、あとは守備の意識っていうのも非常に上がってるんで、こういうプレーが生まれたんだと思います。はい、あとはこの縦パスの後ちょっと迷ったんですけど、うまくサポートも早かったですし、あとはなんといってもクロスの質、あとは入り方、人数的にはねヴェルディの方が多かったんですけど、クロスの質が高い、中の入りの質が高いと、やはりこうやってね得点になりますね。はい、また中央からシュート狙います、早めに打ってきました。今度は小池樹希、ここでピーター・ウタカ、ここから1本、さあスピードに乗っていこうという松田ですが、その前に先に戻った若さ、ただキーパーにもまた行く、ここを上がってきて、そして福岡からボールが出る、かわすか、ここはなんとか戻って、今平、そしてシュート、ゴールディバイス、日本宮吉を走らせます。宮吉追いかける。こうキーパー出てくる。飛び出し。キーパー空いてる。宮吉。追加点は京都に入りました。54分。宮吉のゴール。2対0に変わりました。嬉しい笑顔です。宮吉今季初ゴール。待望の宮吉今季初ゴールを挙げました。まあこれは長官待っていましたという宮下ゴール。ピーター・ウタカ、まだ持った、ピーター・ウタカ自分で行って、その前左足、ここはなんとかマテウス、もう一回ここへ球、今度はディフェンダーが弾き返す、さらに荻原いた、荻原折り返す、外側から宮下はその前に福村が触りました。ただコーナーキック、ここも最初は、はい、自分たちのミスなんですよね、ヴェルディの方は。まあ、ただ、待てですね、よく最後まで、ね、飛ばずに我慢して、いいセービングでしたね。若さ、いやただ、ヴェルディにとっては後半、悪くはない入りを、ね、していただけに痛い、抜けるか、小池純喜、小池強いシュートはなってきましたが、ここは若原のセーブに合いました。いい崩しでしたけどね。だんだんとボールのつなぎは出てきました。そしてこのクロス、シュート、アクロバチックにシュートを打っていった小池。若狭正志、ここはつながった小池純喜、小池からのボール、スルーか、シュートだ、ここで最後シュートを打ってきました。いい形作りましたね、
さあここはチャンスになるか。また持っていくビータウタか。そしてサイドへフリーラシュート、おーっとポストにガシャッと当たる音がしました。マスター、お、抜けた抜けた抜けて、さあ小枝のこれを割れていく。ダウンプレッシャー、お、渡ったシュートまでいけるか。シュートだ、ポストわずかに右、いい、ただないのシュート。勝てば4連勝です、京都サンガ FC。 ここで今試合終了、アウェーの京都サンガ FC が見事4連勝、今日はクリーンシートで勝ちました。東京ベルディは敗れて連敗、京都サンガ FC は勝ち点を19に伸ばしています。